どうも皆さんこんにちは、チャックバスです。本日はですね、 ANA のプレミアムポイントについて解説していきたいと思います。ちょっとね、私の動画でもちょっとね、簡単には一回計算方法とかね、紹介したことあるんですけども、ちょっとね、実際にこれからね、SFC 修行される方で、このプレミアムポイントの計算っていうのは結構複雑で、これ間違えちゃうと、また飛行機乗らなきゃいけなくなっちゃうんですよね。で、国内線の場合はね、まだわかりやすいんですけども、国際線の場合はちょっとね、わかりづらいのと、自分が計算して予定してたプレミアムポイントが、それがね、12月の末とかに分かってしまった場合、最後に乗るのが12月末だった場合ね、結構ね、取り返しのつかないことになりかねないんで、プレミアムポイントの計算のね、基本から実際にプレミアムポイントを計算して、やり方っていうのをね、分かっていただけたらなと思って動画を撮っております。まずはじめになんですけども、ANA のステータスについてですけども、ブロンズとプラチナとダイヤモンドっていうものがありますよね。で、このブロンズ、プラチナ、ダイヤモンドに達成するには ANA のプレミアムポイントっていうものを、3万、5千、10万っていう感じでプレミアムポイントを獲得すると、晴れてね、そのステータスになれるっていうものなんですよね。で、貯める期間は1月から12月まで。で、次の1月になったらこのプレミアムポイントっていうのはまたゼロに戻りますので、だから1月から12月の間にその必要ポイントをね、達成するっていう形になります。しかもですね、その3万ポイントありますよね。そのうちの1万5000ポイントは ANA の便じゃあげなきゃいけないっていう制約があります。それ以外のプラチナもダイヤモンドもすべてね、半分のプレミアムポイントは ANA の便じゃないとダメなんですよ。そうしないと、いくらプレミアムポイントを稼いだとしても、そのステータスは上に上がらないんで、これも合わせて気をつけてくださいね。私もダイヤモンド修行で、動画出しておりますけども、半分は他社の航空会社、それ以外は全部 ANA みたいな感じで、5万ポイントを区切りね、搭乗便を変えてるわけですね。その理由はこれにあるんですよね。だから皆さんももし SFC 修行されるとかね、いう方は、プラチナ会員5万ポイントまで貯めなくてはいけませんので、半分は ANA の便でやってくださいね。半分は提携の航空会社でも OK です。で、それではですね、計算方法に行きたいと思うんですけども、先ほども言った通り、 ANA の便と ANA グループ便、スターエアラインズのグループ便、どっちでもプレミアムポイントは貯まります。で、その ANA の便はいいですよね。 ANA で予約すればプレミアムポイントがそのまま入る。スターエアラインズグループで、予約取った場合、どうやったらプレミアムポイントが ANA に反映されるかというと、畜産マイル、マイルを登録する番号がありますよね。どこの航空会社で取ったとしても、マイレージって基本的にサービスがありますよね。その時に ANA を選択します。ANA。忘れないでくださいね。私、間違えそうになりましたからね。だからもし私みたいにターキッシュエアラインで ANA のダイヤモンド仕様ね、を入れた場合、ターキッシュエアラインのマイレージ、番号を入れるときに ANA を選択して ANA の会員番号を入れてください。こうすることによって国際線のスターエアラインズグループの搭乗便に乗ってプレミアムポイントを稼ぎたい場合は、マイルの登録をその会社にすることによってプレミアムポイントが貯まります。皆さん気をつけてくださいね。それではね、実際のプレミアムポイントの計算方法をね、解説していきたいと思います。でね、つを組み合わせてこのプレミアムポイントっていうものはできております。ですので、まず区間基本マイレージで、予約クラスの運賃種別ごと積算率、ちょっとね、予約クラス積算率って言い方しちゃいますね今後は。で、路線倍率、搭乗ポイントで、プレミアムポイントってものが計算されます。で、区間マイレージかける予約クラス積算率かける路線倍率プラス搭乗ポイントで、ここかけるかけるかける足すプレミアムポイントなんですよね。ですんで、この区間基本マイレージっていうものは決まっております。で、こんな感じでね、ANA の公式ページにも載っておりますんで、こちらを参考にしててください。
で、これも、国内線、国際線ね、出ておりますんで、参考にしてください。で、予約クラスごとの積算率っていうのがあるんですよね。で、まず国内線からいきますね。国内線の場合、50%、75%、100%、125%、150% っていうふうに分かれています。一般的に皆さんが一番利用するっていうのは、まあ、SFC 修行で、もう利用されるっていう方は、基本的に ANA スーパーバリュー、あと株式優待割引運賃、あとはプレミアムクラス、プレミアムクラス、割引優待運賃、まあ、そこら辺が多分メインになってくるかなと個人的には思います。ですので、まあ、今回は、ANA スーパーバリューで取った場合で解説していきますね。で、ANA スーパーバリューで取った場合は 75% というふうになります。それではね、次に、国際線の場合なんですけども、国際線の場合は、まあ、ファーストクラスからエコノミークラスまで分かれておりまして、で、ファーストクラスは、まあ、全てのクラスで 150%。で、ビジネスクラスの場合は、J クラス 150%。CDZ  125%、P クラス 70%、プレミアムエコノミーの G クラスと E クラスが 100%、で N クラスが 70%、で、エコノミークラスの場合、YBM が 100%、で、UHQ が 70%、VWSD が 50%、LK が 30% となっております。で、次に、路線倍率。で、路線倍率は結構簡単で、国内線は全部2倍。で、国際線の、日本のアジア、オセアニアは 1.5 倍。それ以外の場所は1倍となっております。伝えられますよね。グループに乗った場合もここは1倍となりますので、まあ変わらないと思っていただければいいかなと思います。最後にね、搭乗ポイント。で、これもですね、クラスによって違います。ですので、国内線の場合は、ANA スーパーバリューで今回ね、計算させていただきますので、ANA スーパーバリューで取った場合は、搭乗ポイントは0となります。まあ、これが、プレミアム運賃とか、株主優待割引制度の運賃とかだと、400ポイントついたりします。で、次に国際線です。で、国際線も、ANA と ANA じゃない便で分かれています。まず ANA の便は、ファーストクラス、ビジネスクラス、プレミアムエコノミーは400ポイントつきます。しかし、エコノミーの YBM だけ400つきます。それ以外は0となります。で、ダーランスのグループの場合は、積算率が 100% 以上のクラスは400ポイント。まあ、それ以外は0ポイントとなっております。じゃあ、この積算率 100% 以上のクラス、どれやねんって感じですよね。これはですね、国際線のところを見ていただければわかるんですけども、国際線の場合は ANA のホームページに行くと、こういう感じで全グループの積算率が出ています。で、これがですね、また一概に言えないんですよ。このクラスだったら絶対、倍率減らないですよみたいなこと言えないんで、ここは皆さんが利用する会社を、よく見てもらってね、利用してください。で、今回私の、ダイヤモンド仕様で利用した、ビジネスクラスの場合を見ていくと、ビジネスクラスの CDZK だったら 125%。まあ、それ以外の割引運賃だった場合 100%。エコノミークラスの YB だったら 100%。MAH だったら 70%。SOE だったら 70%、QTRV だったら 50% みたいな感じで、まあこれ以外のやつももちろんあるんですけども、これ以外のやつは 0% ですんで、このぐらいね、複雑なんですよね、国際線のって。ですんで、まあここをね、合わせてよく見て、よく計算してから、利用してくださいね。まず国内と国内ね、一路線ですね、ちょっと紹介していきたいと思うんですけども、まず国内。で、一番ね、東京から、一番ね、利用が多いと思う、東京、那覇でちょっと見ていきたいと思います。で、クラスは、ANA スーパーバリューで行きたいと思います。
まずね、既婚区間マイレージが、東京沖縄の場合984で、予約クラスの積算率 ANA スーパーバリュー、まあ、ANA スーパーバリューアーリー以外だったら全てこの括りになりますんで、 ANA スーパーバリューで予約した場合は 75% となります。で、次に路線倍率ですね。国内の場合は全て2倍で、次に搭乗ポイントですね。国内線の場合で、今回は ANA スーパーバリューで取っておりますので、ANA スーパーバリューは0ポイント。まあ、これがね、スーパーバリューの ABC、スーパーバリュー1、3とかだとまた変わります。ですけども、ANA スーパーバリュー21、28、45、55、75とかね、いうやつは0なんですよね。ここもわかりづらい。ですので、国内線の場合で、やる方、SFC 仕様とかやる方は、よくここ見てくださいね。まあ、基本的には、高い運賃の設定の搭乗券の場合は、400ポイントで付くことが多いんですけども、まあ、それ以外の場合は、ま、基本的に0ポイントっていう風に考えていただいてもいいんですけども、ここで計算間違っちゃうと、またこの、片道400付くのと、片道400ついて往復800つきますよね。これも結構大きいんで、ここも気をつけてくださいね。ではね、まず区間基本マイレージが984で、予約クラス、積算率が 75% プラス、かける、搭乗、路線倍率が国内線なので2倍で、プラス、搭乗ポイント。でも、搭乗ポイントは、今回は0ポイントということで、これが確定して、1476プレムポイントっていう形になります。それではですね、次は、東京からニューヨークで調べていきたいと思います。クラスはですね、私がダイヤモンド修行で、実際に利用している、YBM クラスでいきたいと思います。まあ、この YBM っていうのがエコノミークラスでも、まあ、1万プレミアムポイントはね、取りやすいっていう路線になっております。では行きますね。まず東京ニューヨークの区間路線マイレージが6723マイルとなっていまして、6723となりますね。で、次に予約クラスの、予約クラスの積算率。で、国際線の場合の予約グラスの積算率は、まあ、先ほども、説明した通りですね、プレミアムエコノミーの GE とエコノミークラス B、YBM だったら 100% でもらえるんですけども、プレミアムエコノミーの N クラスプラス、エコノミークラスの YBM クラス以外の場合は 30% から 70% となります。で、プレミアムエコノミーの場合でも N クラスだった場合は 70% となります。ちなみにこの N クラスっていうものは、昨年出てきたばっかりで、私が SFC した時はまだなかったクラスなんですよね。ですんで、もしね、プレミアムエコノミーで修行するっていう方、国際線で、気をつけてくださいね。N クラスだったら基本的に 100% の、プレミアムポイントもらえませんので、気をつけてください。で、次に路線倍率ですね。路線倍率は、東京からニューヨークなんで、国内でもなければ、アジア、オセアニアでもないので、1倍。ってことはそのままですね。で、搭乗ポイントに行きます。で、搭乗ポイントは、国際線の場合は、先ほども言った通り、クラスによってこれももらえるポイントが違います。で、今回私は、エコノミークラスの B クラスで取っておりますんで、400ポイントがもらえます。これで計算していきます。それではですね、実際に計算していきます。区間基本マイレージが6723となっております。で、それに、今回のクラス、B クラスだと、積算率は 100% で、路線倍率は1倍で、搭乗ポイントが400ポイントがもらえるということなんで、まあ、ほとんどね、積算率は 100% で、路線倍率は1倍で、そのまま、両方ともそのままそのままですよね。
ですので6723ポイントにただ単に搭乗ポイントを足すだけとなりますよね。ですので、東京ニューヨークの B クラスで行った場合は7123ポイントがもらえるっていう計算になります。いかがだったでしょうか。今回はね、ANA のプレミアムポイントの計算の仕方を、実際にやってみました。まあこれからね、ダイヤモンド使用されている方は多分ある程度計算できる方がほとんどだと思うんですけども、まあ、SFC 使用ね、これからしようっていう方で、まあ初めてね、プレミアムポイントの計算のね、するっていう方にもし、少しでも役に立てればなと思って今回この動画を作らせていただきました。この動画が役に立った方はいいね、チャンネル登録ぜひお願いいたします。私ブログ、ツイッターもやっておりますんで、フォローとチェックしていただければとても嬉しいです。まあツイッターではね、結構本当に普通のことを結構、プライベートまで含めてつぶやいてますので、もしよかったらフォローしてください。で、私のねこの YouTube のチャンネルでは、ANA マイルのこと、あとね ANA のマイルの貯め方とかね、ポイントサイトの案件とかも最近は、紹介して、まあこの動画を見てる方はね、ANA マイル貯まればいいなっていう感じで、やっております。それ以外にもね、飛行機の搭乗レビュー、ホテルの、宿泊レビュー、お得情報、クレジットカードの紹介、あとね、私の大好きな街はニューヨークの紹介なんかもやっております。もしよかったらぜひ、またご覧いただければなと思います。それではまた次の動画でお会いいたしましょう。バイバイ。Level up, level up, level up, level up.